短期2番の吉澤健は最後尾、まずはイデラのラインに乗っていくような感じで、さあ3コーナー前を抑えていった3番のイデラ亮太です。6番の栗田が下げていって5番手、前と変わった3番のイデラが6番栗田の反撃を気にしながら赤番の周回へと入っていきました。まだペースを上げない3番のイデラ亮太ですが、さあ5番手から6番の栗田が上がってくる。2コーナーからバックストレッチ、それに合わせて3番のイデラも踏んでいきました。打掌が入っています。先行体制3番イデラ、あっと6番の栗田ここで交代だ。静岡勢増田俊明、佐藤明、これが5番手6番手になって最後尾が6番栗田正也、残りは1周です。3番イデラが逃げていきます。7番十文字2番手、5番の今村3番手、その後ろには短期2番の吉澤健がいて、さあ後ろから自力を発揮してくる1番の増田俊明だ。3番のイデラに届くかどうか、3コーナーにかかりました。逃げるイデラ、外から1番の増田がまくり切りそうな勢い、4コーナーを回りました。先頭は1番の増田に変わった。4番の佐藤が続いて1番4番、増田が自力でまくり切りました。今6番の栗田がゴールイン。目標としていました栗田正也は行けなかったんですが、最終バックまくって出ました1番の増田俊明が逃げた3番のイデラを4コーナーで捉えています。そしてそのまま押し切った1番の増田俊明、増田に続いたのは4番の佐藤明で、1番4番静岡ワンツーとなって3対1対1対3の格好となった第2レース A 級一般競争です。さあ5番手5番の吉武直樹が上がっていく。3コーナーから2センター誘導がここで退避して、7番の木下をまずは抑えた5番の吉武直樹です。そして木下明は4番手に続く、いや3番手を攻めていくか、静岡ラインの3番手村本慎吾のところを攻めていく。2コーナーからバックストレッチ、まもなく打掌が入ります。5番の吉武が後ろを気にしていますが、3番手はまだ並走だ。おっとここで7番の木下がさばいて取った。1番の深井が4番手、6番の村本は下がっていって、5番手が4番の渡辺になって、残りは1周です。先行は5番の吉武直樹、マークは3番松山正和なんですが、静岡勢は2車で逃げる展開になりました。2コーナーから最終バック、さあ後ろから短期で4番渡辺正人まくっていく。バックストレッチから3コーナーにかかりますが、逃げる5番の吉武直樹を飲み込む勢いの4番の渡辺、4コーナーを回ります。先頭4番渡辺に変わった。懸命に追うのは5番の吉武で、4番5番の順、渡辺正人吉武直樹の順となりました。第2レースの A 級一般競争、短期の4番渡辺正人が一発決めました。そしてそれをまくられながらも懸命に追った5番の吉武直樹、3番の松山正和が直線でその吉武に迫りましたが、ゴール体制は4番5番そして3番がホンダについています。難関勢が上昇していって、バックストレッチ2番の高橋を抑えました。さあ3番7番本田畠山と出た後ろ、下がった2番の高橋大輝の外に1番の尾崎優勢上がっていって、さあ尾崎が先行を狙っていく。赤番の周回に入りました。1コーナーで前を叩いて先手を取っていく1番の尾崎優勢、5番の堀、4番の高潮と関東3社ができりました。打掌が入ります。中段に下がった難関勢、そして2番の高橋大輝は6番手と小手踏んで2センターから4コーナー、先行体制は1番の尾崎で残り1周に入ります。さあ後方6番手から2番の高橋がまくり上げていく。逃げるのは1番の尾崎優勢、2番手5番の堀正美、そして4番高潮3番手、外から2番の高橋、外から2番の高橋がバックの中央をまくっていきますが、5番の堀を乗り越えて1番の尾崎に迫っていく。2センターから4コーナー、先頭は尾崎、これをまくるか2番の高橋、外からは3番の本田も飛んできたがどうか。先頭ゴールは2番の高橋か。第3レースの準決勝、今日も逃げました1番の尾崎優勢、それを後方6番手からまくり上げていった2番の高橋大輝が4コーナー過ぎ最後の直線に入ったところで捉えて先頭でゴールを駆け抜けました。
ナーからバックストレッチです。さあ7番の板垣上がっていく、スピードに乗ってここは一気に前を抑えていきました。1番の伊藤翼がここは下げていって4番手に抜け出すか、短期6番の高森圭介が後方から上がってきて、この高森が4番手、1番の伊藤翼は5番手に引きました。赤番の周回に入っています。前に出てピッチを落としました7番の板垣すばるです。さあ5番手から逆襲してくる1番の伊藤翼、さあ伊藤が7番の板垣を叩けるか、打掌が入ります。板垣も合わせて踏んでいて、1番の伊藤、7番板垣、両者踏み合いとなりましたが、ここは突っ張った7番板垣すばる、1番の伊藤は交代だ。残り1周、板垣すばるの突っ張り先行、番手は2番の三浦雄太、3番岩橋が3番手、それから5番の平田徹がさあ自力でまくり上げていく。2コーナーから最終バック、先頭は7番の板垣だ、5番の平田なんですが3番手の外でいっぱいか、2センターから4コーナー逃げ粘る7番板垣、番手は2番の三浦、4コーナー回ってきた、さあ2番の三浦が追い込んできますがどうでしょうか。7番2番2番7番接戦ゴール、東北勢のワンツーフィニッシュ。第4レースの準決勝です。伊藤翼が7番の板垣を叩けませんでした。突っ張ってスイスイ逃げた7番の板垣、その番手から2番の三浦がゴール前追い込んできましたが、さあその三浦が7番の板垣をかわしたかどうかというゴール。7番中島が1番橋本に蓋をしているバックストレッチ、ここで誘導員が降りました。7番の中島が出て3番の佐藤、2番の江本、3者抜け出した後ろに1番の橋本智明が下げました。短期の6番山本は現在最後尾、赤番の周回に入っています。さあマイペースに持ち込んでいく7番の中島のりしげ、1番の橋本はどう出るか、さあ2コーナーから踏み出していく、1番の橋本が7番中島を叩くのか、打掌が入ります。中島を踏んでいるんですが、外1番の橋本智明がここは力でねじ伏せていく、先行体制1番橋本、残りは1周です。橋本智明が先行します。4番の成田、そして5番の浅沼3番手、7番の中島は交代して4番手だ。2コーナーから最終バック、さあ橋本のラインができりました。追ってくるのが2番の江本博明ですが、2センターから4コーナー懸命に逃げる1番橋本、番手は4番成田直樹、4コーナーまた、さあ成田追い込む、そして5番の浅沼も行きますが1番の橋本を押し切った、橋本智明です。第5レースの準決勝、橋本智明堂々たるレース内容で勝利。マーク4番の成田直樹が直線追い込んでいって、3番手からは5番静岡の浅沼清人も伸ばしたんですが、橋本には届きませんでした。なっていくのか、いや4番手からまずは4番の吉田が動いて誘導対比の3コーナーで前に出ていく、3番の田村、そして短期5番の川口も続いて、1番の池野が4番手に引きました。4コーナーからホームストレッチ、赤番の周回へと入っていきます。さあ4番の吉田が前に出て後ろの仕掛けを待っている、車間を開けた位置から1番の池野が踏み込んでいって、さあ2コーナーで前を叩きました。7番の西谷、そして6番の日後がちょっと遅れ加減ですがついていく、ちょっと3番手の位置がもつれてきましたか。先行体制は1番の池野、そして4番の吉田が7番の西谷を攻めていって、残りは1周です。池野健太が先行しますが2番手が並走になってきた、インコースが4番の吉田博正、アウトコースが7番の西谷隆文、その後ろがもつれていて5番の川口、6番の日後、この辺りが競っている、7番の西谷が交代している、番手は4番の吉田になりました。3コーナーから2センター、池野が逃げて番手を取った4番吉田、その後ろは5番の川口となって4コーナーを回っていく、先頭は池野を押し切った、2着は4番の吉田博正。吉田博正が西谷隆文を攻めました。そして最終バックでは池野の番手を取り切ってそのまま2着に入っています。1番4番の順となりました。第6レースの S 級一般競争です。池野健太は後続のもつれを尻目にスイスイ飛ばして逃げ切りを決めています。2着が4番の吉田、そして5番の川口直人が3着に入ってきて、
番の牧田、さあ後方6番手から7番の小橋秀幸が上昇してきた。さあここで誘導が降りて、7番の小橋が一旦切るんでしょうか。1番牧田を抑えるような格好から4番宮越の後ろの位置に収まりそうだ。5番の河津3番手、そして1番の牧田下げて4番手になっています。その後ろは相変わらず並走で、大ボラの外に3番の鈴木となっています。さあ2コーナーからバック、4番の宮越が先頭で打掌が入りました。後ろからの上昇を待っている4番の宮越、さらには7番の小橋なんですが、まずは小橋が先に行った。4コーナーからホームストレッチ、小橋の先行となって残りは1周です。さあ7番の小橋が行きましたが、1番の牧田が1コーナーから1センター前を叩いていきました。2番手に下がった7番小橋、その後ろが離れてしまって3番の鈴木亮太、さらには2番の大ボラが追っていく。3コーナーから2センター、1番の牧田がリードを広げていく。 5,6 写真離れて3番の鈴木と2番の大ボラだ。4コーナー回った。先頭は1番の牧田秀彦、2着には2番の大ボラが入ってきました。第7レース S 級一般競争、最終的に先手を取ったのは7番の小橋秀幸でしたが、最終周回1センターでその小橋を1番牧田が叩きました。そのダッシュに鈴木と大ボラ離れてしまって、一人旅となった1番の牧田秀彦が人気に応えたんですが、岡本周作が上昇していきました。鈴木誠を連れて上原龍のところまで上がった7番坂本、2センターで前に出ます。続いて上がってくる5番の林直人、林が7番坂本の前に出ました。1番の上田、さあ中部コンビで陰を切って、後ろから4番の上原龍が上昇してくる。上原が5番の林を叩いて先行体制を取っていきます。3番の古川2番手、6番の岡本3番手、関東ラインができて7番坂本周作は再び6番手の位置に戻る格好になりました。縦1列の体勢で4コーナーからホームストレッチ、残りは1周です。さあ上原龍が逃げていきます。3番の古川、6番の岡本、関東ラインが主導権を握って4番手からまくっていくのが5番の林直人だ。さあ先まくり5番の林に対して後ろから7番の坂本が飛んできた。3コーナーで一気に前を飲み込んでいく7番の坂本周作です。先頭は7番の坂本に変わる。3番の古川も踏み込んでいく。4コーナー回って先頭7番坂本周作、人気に応えた。2着はどうでしょう、3番古川か2番の鈴木か。先行した上原の番手から3番の古川も踏んでいきました。外をまくっていった7番坂本に懸命に続いた2番の鈴木、その鈴木と古川の2着争い、勝ったのは7番の坂本周作です。人気に応えました7番坂本。最後尾6番手、2コーナーからバックストレッチへと出ていきます。さあ青番の3コーナーにかかりましたが、まだ並走続いている。その他の動きはありません。4コーナーからホーム、チラッチラッと後ろを気にする3番の小島啓司がどこから出ていくんでしょうか。赤番の周回に入りましたが、まだ誘導の後ろには2番の立川がいます。誘導を使い続ける2番の立川、その立川との車間を開けた3番の小島がさあ仕掛けていって打掌が入りました。ジャンスから先行していく3番の小島啓司に対して4番の新山がついている。インコースには2番の立川和成、残りは1周です。小島をめぐっての番手争いが4番の新山に軍配上がった。そして6番の山田敦也が3番手ついていく。1番の渡辺、5番の谷田あたりは交代して最後尾が2番立川和成、2センターから4コーナーへと向かっていきます。先頭は小島だ。4コーナーを回っていく。小島先頭、その番手から追い込んでくる4番の新山正史ですが、3番4番です。新山の追い込みは届きませんでした。3番の小島啓司が先行策から押し切って、このまま確定しますと小島啓司の784勝目。3番の小島啓司が先行策から押し切りました。
気を連れて上がっていきます。5番の山本真一です。さあここで誘導対比、2番の谷口をまずは抑えた5番の山本、そして京都コンビの後ろから6番静岡飯田健二が上がっていく。4コーナーからホームストレッチ、飯田が叩いて先行体制を取りましたが、すかさず後方から逆襲してくる2番の谷口良平だ。さあ谷口が3番、おっと落車転倒、2番の谷口が落車のアクシデント。3番手は5番の山本、それから7番の藤木、さらには4番の大森が5番手になって、3番の渡辺6番手最後尾。4コーナーからホームストレッチ、走っているのは6名、残りは1周です。6番の飯田が逃げていく、1番の近藤2番手の位置、3番手は7番の藤木豊で、おーっと5番の山本は交代、車体にトラブル発生か。まくっていくのは7番の藤木だ、藤木まくっていく。3コーナーから2センター、懸命に逃げる6番飯田、外から7番の藤木が来る。4コーナー回った、先頭は飯田、外から藤木、さらには大外4番の大森も突っ込んでいきますが、どうでしょうか。大接戦のゴール、第10レースの S 級準決勝です。アクシデントがありました。2番の谷口良平選手と5番の山本慎一選手、山本選手は今係員が自転車を外しました。そして2番の谷口選手もまだ2コーナー付近倒れ込んだままです。4番手で後ろを見ているのが2番の山賀雅人、後方から3番の鈴木伸之、一気に上昇して、さあその関東勢に南関東コンビが乗っていかない、いきません。さあ関東勢が出ました。4コーナーからホームストレッチ、3番手から巻き返してくる1番の伊藤誠希。さあ伊藤誠希が先頭を取り返して赤番の周回に入ります。1番の伊藤誠希、6番の伊藤健二、そして3番の鈴木伸之が3番手に引いて、今度は後ろから2番の山賀雅人が上がってくる。打掌が入って3コーナーから2センター、しかし山賀はできれずに1番伊藤誠希が突っ張った。残りは1周です。伊藤誠希の突っ張り先行、2番手6番の伊藤健二、その後ろが3番の鈴木伸之、さらには7番の矢野口洋一。さあ関東勢が3番手4番手まくっていけるかどうか。最終バックから3コーナーに向かっていく、まだ逃げる1番の伊藤誠希、伊藤誠希が会長だ。3番の鈴木伸之同社まだ伸びないか。2センターから4コーナー、先頭は伊藤誠希、その番手から6番の伊藤健二、外から3番の鈴木伸之、落車転倒は1番4番伊藤誠希、4番の松岡。この両者落車転倒のアクシデント、しかしゴール線は通過しているようです。先行した伊藤誠希の番手から6番の伊藤健二、外からは3番の鈴木伸之が伸びてきました。鈴木伸之が最後グイッと、いよいよ大注目の山口健也登場の最終第12レース S 級準決勝です。対戦メンバー紹介していきましょう。1番岐阜の山口健也、2番神奈川武田健介、3番宮城の和田圭、4番愛知山内拓也、5番も愛知吉田俊博、6番埼玉笠松翔太、そして7番神奈川福田智也、以上のメンバーです。先頭誘導員は渡辺春智選手が務めます。岐阜の山口には愛知の吉田、愛知の山内が続いて1番5番4番中部ラインですが、そこに神奈川の2社武田健介福田智也、2番7番が競りかける動きが選手紹介で見られました。6番埼玉笠松翔太には3番宮城の和田圭、6番3番即席コンビ、スタート体制を整えます。最終第12レース S 級準決勝がスタートしました。まずは1番の山口健也が行きました。続いて5番の吉田俊博、前段は中部ラインです。4番の山内拓也が3番手、6番笠松翔太は現在4番手、その後ろ少し空いて2番の武田健介です。
3番の和田圭6番手にいて、最後尾7番手が7番神奈川福田智也、3コーナーから2センターにかかりました。第12レースの S 級準決勝、人気は1番の山口健也。この山口から宮城の和田圭への1番3番折り返した3番1番、また連携する吉田への1番5番というところが売れています。レースは2周目、1番岐阜117期24歳山口健也が正攻法です。デビューからここまで予選と準決勝はすべて1着の山口、ここも勝って S 級初優勝を狙う舞台に進むでしょうか。初日特選では自力で戦いました5番愛知の吉田俊博がここは山口の番手を回って、その後ろを4番愛知の山内拓也が固める強力な布陣ではありますが、神奈川コンビが初手から山口の後ろを取りに来ています。2番の武田健介、7番の福田智也、2番の武田が吉田の外、7番福田は山内のアウトです。そしてその並走を後方から見据える6番埼玉笠松翔太、積極性では山口に引けを取らない笠松、昨日は赤番先行から逃げ切りました。特選1着の3番宮城の和田圭がその笠松について即席コンビを組んでいます。6番3番誘導の後ろ1番山口、その後ろは並走です。5番の吉田、2番の武田、3番手の位置も並走となっていて、4番の山内の外に7番の福田智也です。そして6番の笠松翔太は2コーナーから上がりそうだ。さあ笠松が上がっていって、ここで誘導退避、前を一気に叩いていった6番の笠松翔太です。3番の和田圭2番手、これで1番山口健也は3番手になって、その後ろはまだ並走続いている。赤番の周回に入ります。1番山口の逆襲を気にする6番の笠松翔太、さあペースを上げていきます。2コーナーからバックストレッチ、思い切り踏み上げていく6番の笠松が先行体制取りました。1番の山口は3番手の位置、2センターから4コーナー、6番笠松先行体制、1番山口がどこから反撃するか、残りは1周です。笠松翔太が逃げていく、3番の和田が2番手の位置、さあ3番手からまくっていく1番の山口健也、2コーナーから最終バック、さあここで3番の和田がブロックしますが、乗り越えて1番の山口難なく先頭に変わりました。これに切り替えていった3番の和田圭、そして5番の吉田俊博、4コーナー回った、先頭は1番の山口健也、今日も強かった。2着は3番和田圭。落ち着いたレース運びでした。1番の山口健也、笠松が先行して、その3番手の位置から1番の山口健也まくっていきました。和田圭が懸命にブロックに行ったんですが、それを難なくバックの中央を乗り越えて、あとはスイスイゴールまで、1番の山口健也です。それにスイッチして追っていった3番の和田圭、さらに5番の吉田俊博が3着の体勢、1番3番5番の順となりました。後ほどの審判からの放送でご確認いただきたいと思います。以上、第12レース S 級準決勝の模様でした。12レースご覧いただきました。前レースの実況は鈴木義文さんでお伝えしました。山口選手の走りはどうでしたか？そうですね、もう常識的な、ね、あれより遅めですと和田がね、うん、できますから、最高なところでいきましたね。それでは放送です。決定、1着1番、2着3番、3着5番。伊東温泉競輪12レースの払い戻し金額をお知らせいたします。シャバン連勝複式1,3,180円、シャバン連勝単式1,3,210円、三連勝複式1,3,5,330円、三連勝単式1,3,5,840円、